こんばんは、あやさちゃん。久しぶりにメッセージをこうやって動画で送ります。ガチンコマッチョクラブのね、応援動画の方本当ありがとうございます。もうなんかね、私はねちょっと恥ずかしいんですけど もう目頭が熱くなったっていうか、涙が出そうになりましたね。ミスター M さんに気を止めていただいて、で、ね、ミスター M さんのモチベーション動画が綾沢さんのモチベーションになってるなんてね、私本当にね、速稼塾をやっててよかったと思いますし、 YouTube っていうのをやっててよかったと思いますし、 YouTube をこう毎日毎日ね、こう紹介しててよかったなと思います。本当にね、 YouTube ってなんていうんですかね、出会いなんですよね。ただ発信するだけではなくて、受け取ることもできて、交流することもできて、コラボレーションもできて、もう年齢とかね、時間とかね、場所とかっていうのを関係なく、一つのそこに社会ができてるんですよね。社会が男性あり女性あり、悩みあり笑いあり話題あり、それから解決あり、みんなどこへ向かうんでしょうね。どこへ向かうか分かりませんけども、 YouTube という人間交差点が私たちを出会わせてくれたことは確かです。で、ミスター M さんとね、あやさちゃん、そして新之木くんと、そしてこの私、今私がこのガチンコマッチョクラブで見えてるメンバーっていうのはこの4人なんですけども、その他にもまだね6人いらっしゃるということなんで、まだまだこれから楽しみじゃないですか。あやさちゃん、本当にね、今回動画の紹介ありがとうございました。まあ紹介というよりも、あやさちゃんがただね、大好きな人のこと喋っているみたいなね、花屋龍馬さんもそうですけども、なんかね、俺なんか本当すごいことが起きてるなと思いますよ。この小さな社会の片隅で大きな大きなうねりが起きてるんだなと思います。まあ、あやさちゃんなら分かってくれると思うんですけどね、この気持ちね。いや、すごいですね。今度ぜひね、こうガチンコマッチョクラブ合宿やりたいですね。今やると世間の白い目がありますけども、いくつか落ち着いたらね、どっかのお寺でなんかガチンコマッチョクラブでマッチョになりたいみたいなね、なんかできないですかね、みたいなことを考えながらの今日のありがとう動画でございました。本当にね、ありがとうって気持ちをね、メールで伝えるだけでもよかったんですけども、どうしてもね、動画で伝えたくなりました。ここまで見ていただいてありがとうございました。これからもマッチョになりたいガチンコマッチョクラブ、よろしくお願いします。